はい、そしたらパシフィックサイクルのキャリーミー、これ乗りたかったんですよ。これ乗りたいと思います。チカちゃんも最近買ったし、僕の知り合いも何人か乗ってるんですけど、とにかくちっちゃくなる、もう縦長にすごいシュンってなる自転車で、タイヤはなんと8インチです。はい、こちらに乗りたいと思います。それでは行ってみましょう。パシフィックサイクルキャリーミー乗りたいと思います。スタンドがちっちゃくて可愛いね、これ10センチもないよこれ。おちっちゃいなこいつ、かわいいな、かわいいかわいい。うん、めっちゃかわいいなこいつ。この子はギアシングルスピード、あーこれですか。そうっすね、いやあの正直スピードは出ないっす。ただスピードは出ないんですけど、漕ぐのは結構楽です。だからいや全然大丈夫ですよ。僕もその逆にそのバーディー乗ってみたいんですよ。そうなんですね、はい、バーディーご新着ってこれすごい、どうやって乗せるの。あ、多分そのトリガーでいきます、トリガーで、はい、これすごい、乗せるな。あのバーディーもちょっと僕こっちに乗せみたいと思ったので、うん、あーなるほどね、いや可愛いなこいつ。なんかハンドルはね、ちょっと独特の感じ、なんか車輪がすっげえ下にあるような感じなんですけど、まああの元々はその長距離を乗るタイプの自転車ではないので、もう本当に畳むの優先の自転車なんで、本当なんだろう今日みたいなイベントだともう全然他の自転車には追いつけないんで、まあ左側ちょっとこう走るような感じになるかな。スピード今何キロぐらいだろう、多分ね20キロ出てないと思うねこれ。今回これ1周でいいや、これ2周したらちょっと動画がちょっと間延びしちゃう、全然追いつけないのこれ。でもねこの自転車僕買うんだったらシングルでいいと思う、これギアいらないよこれ、あった方が楽かもしれないけど、どっちかって軽量化とか、あ軽さをちょっと重視した方がいいんじゃないかなっていう、そんな感じですね。てかね、サドルちょっとこれ上げすぎたね、これちょっと次の信号赤になったらサドルをちょっと下げようと思う、てか別にここで下げちゃっていいから、ちょっと一旦ここ、どうせ今日車来ないからここで一旦止まって、ちょっとねサドルがねロードの感じでいったけど、こいつ BB が思ったより下の方にあるのが高すぎましたね、これここだね、ここでいいや、こんな高くなくていい、はい、よいしょ、これどうか、これでちょうどいい、あ、オッケーオッケー、これでちょうどいい、これでちょうどいい、うん、あ、でもね超小径車の割にはよく走ってくれますね。ブレーキも制動力はそんな大したことないんですけど、なんだろう、もともとそんなスピードが出ないので、あと重量が軽いんで、この制動力でもちゃんと止まってくれます。もうね、そもそもこれスピード出す自転車じゃないから、これ歩くよりもちょっと速いスピードでこう風景をこう眺めながらゆったり走るタイプの自転車なんで、うん、それは楽にスピードが出れば一番いいんだけど、この子にそれを求めるのはちょっとねナンセンスというか、だからもう本当自転車じゃなくて、そう電車とか交通機関を利用して、まあ現地まで行って、でそこでちょっとこう走るぐらいですよ。だって今マンホール乗ったけど、すごいマンホールの凹凸伝えてくるから、オフロードにもそんなにってか全然強くないですしね。でもねこんなゆっくり走っても結構安定してくれるんで、やっぱホイールベースが意外に長いのが直進安定性はなかなかのものですね。もう全然ロードバイクに追いつけないけど、そもそも追いつくための自転車じゃないから、これで無理して転倒とかしたらあれなんで、ただちゃんと走れますよっていう感じ。正直ママチャリよりも遅いよこれ、電動の方が全然速い。ただこの子のメリットは何といっても、その畳んだ時にその縦長になるんで A4 サイズに収まるんですよ。それぐらいのスペースしか取らないので、例えばその玄関の横に置いておいたりとか、もうそういう部屋の片隅にちょっと置いたりとか
そういう使い方をするんだったらめちゃめちゃいいと思うんで、これはかなりいい。いやでもね、僕が思ったよりね、うん、よく走りますよ。てかね、漕いでて楽、すごく。全然進まないって感じはない。これぐらいの速度域だったら全然普通に走ってくれますよ。多分これよりもスピードを出そうと思うとちょっときつくなってくると思うんだけど、あとハンドルの向きもね、これ多分ね、今ちょっとこうなってるけど、こうやって手前にすることも多分できると思うんで、まあんま手前にしちゃうとこう膝当たっちゃうんだけど、この辺も多少は任意でこれ調整できるんじゃないかな。まあ、意外と面白いじゃないこれ。ちょっとここのワイヤーのね、角度がちょっと気になるけどね。ここ見えるかな、これなんかね、アウターがちょっとね、無理やりグリって曲がってるような感じがちょっとあって、そこだけちょっと怖いんだけど、あ、もうこれぐらいのスピードでいい。もうこれぐらいのスピードでいい。もうね、何キロだろうこれ。本当人が走ってるぐらいの速度ですね、これ。これぐらいで十分です、ね。これぐらいの速度域で走れる感じで。でも今普通に外苑一周したけど、全然疲れてない。だから時間に余裕を持って走るような感じかな。うん。だからそれこそこれでちょっと旅行に行って、ちょっと、まあ周りをちょっと走る的な感じだったら全然。小径車、超小径車の割にはその乗り心地はいいです。はい、ほら、はい、ほらゆっくり走っても全然ほらふらつかないです。そうそうそう、ゆっくり走っても全然ふらつかないんで、うん、いやキャリミいいね。うん、予想はしてたけど予想以上にちゃんと走れます。もっとハンドルクイックで走りにくいかなとか乗り心地悪いかなと思ったんですけど、そんなことはなかったです。思ったよりスピードは出なかったけど、それ以外はほぼ僕の中では及第点というか全然いいなと思いました。ちょっと欲しいなと思うまた自転車が増える。ただしこの自転車はそうですね、本当に畳んで使う自転車にはなるんで、本当走行性能もいい、まあもちろん重要なんですけど、何せその畳の時の小ささ、それがこの自転車の最大の魅力で、しかもここに車輪がついてるんで、こう立ててこうカラカラカラってできるんですよ。やべえ、欲しくなったねこれちょっとこれ新しい自転車入るかもしれませんね。はい、うん、チカちゃんもこれ買ったっていうからね、僕もちょっと欲しくなりましたよ。はい、というわけで以上、パシフィックサイクルキャリーミーの試乗でした。この動画参考になったらぜひグッドボタン、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それでは次回のお楽しみに。じゃあねー。